そこを行く地味な顔立ちの少年、動くな。そのままだ。そのまま、じっとしていてくれたまえ。実に興味深い数値だ。君、今時間はあるかな？私の調査に付き合ってほしい。君は私の実験にはうってつけの被験者なの。そうか、それは助かる。ではまずは、すまないが、あそこに立ってもらえるかな。あ、そこでいい。うん、ではそこで何かポーズをとってくれ。そうだな、君はカメラを向けられたらどのようなポーズをとる？一般的な日本人は写真撮影の際は V サインをとる場合が多いらしい。つまりはそういう類のもので構わない。ちなみに日本人がよく V サインをとるのは数十年前のオリンピックで選手がこれを用いたことが始まりだそうだが、実際は戦時中にビクトリーの V として使用されたのが起源とされている。時には平和の、時には挑発の意味も込められており、使うものや地域によって意味も異なるというわけだな。元来仕草というものは、おっと失礼、話が脱線するのは私の癖でね。調査を続けよう。何でもいい、君がしっくりくるポーズをとってくれたまえ。うん、ポーズとしては平凡だな。だがこの調査には一層ふさわしい。それでこそ君を選んだ甲斐があるというものだ。君のその非凡な平凡さ、大いに活用させてもらおう。なるほど。
よし、もういいぞ。楽にしてくれ。ご苦労だった。では次に行こう。ついてきてくれ。次はここだ。すまないが、これを持ってくれないか。ぬいぐるみだ。なかなか可愛いだろ。だがそのぬいぐるみ、実はいわくつきだね。君も一度は聞いたことがあるだろ。物に霊的なものが宿るという話を。一口に物といっても種類は様々だ。小さければぬいぐるみや宝石、大きければ巨大な構造物にさえそういったものは宿るとされている。特にぬいぐるみなどの思い入れが強いものには霊的なものの脅威は起こりやすいそうだ。このぬいぐるみは私が別の調査で手に入れた。実はおっと、また話が脱線したな。調査に集中しなければ。待たせたね。良い数値が取れたよ。何？気になるからさっきの話を最後までしてくれ。すまない、怖がらせてしまったな。だが安心したまえ、今のは冗談さ。君を怖がらせてぬいぐるみに意識を向ければ数値に変動があるかと期待したものでね。それは正真正銘ただのぬいぐるみさ。誤解しないでほしいのだが、物に霊的なものが宿るという話自体を否定しているわけではない。だがかの有名なつくも神も100年は念を込める必要があるという話だ。その話を参考にするのであれば、このように作られて日が浅いぬいぐるみに曰くなどあるわけがない。初歩的な推理だよ。もちろんつくも神以外の何かが宿っている場合、可能性はゼロではないがね。それが怪異というものだよ。さて、次の場所に行こうか。では次はこの辺りにするとしよう。今から私が言う言葉を覚えてくれ。では
Wata gurui taharna shiteru. Ka ae rujifajiru mongu. Ijou da. Oboerare nakatta ka? Wata gurui taharna shiteru. Ka ae rujifajiru mongu. Da. Machigaezu ni tanomu zo.私は少し離れて見ている。こちらまで聞こえるような大きな声で頼む。よし、いいぞ。続けたまえ。いいぞ。よし。よし、これでいい。ご苦労だったな。これで調査は終了だ。結果を見るに、この付近の数値は明らかに異常だ。何かが起きているのか、これから起こるのか。実に興味深い。探しがいがあるというものだ。早速動き出さなければ。おっと失礼。礼を言わせてもらうよ少年。君のおかげで面白そうな事件の発生現場に居合わせることができそうだ。では先を急ぐのでね。失礼する。ん？今の実験が何だったか？ああ、デジタルウェーブの数値を計測していたのだよ。今まさに新宿一帯のデジタルウェーブ数値に異常な変動が見られる。そこで通りすがりの君を使ってちょっとした検証をさせてもらったんだ。デジタルウェーブは人の脳波や生体電気などにも反応するの。今回の異常は全く別で、規模そのものが違うことが分かった。つまり君の存在がデジタルウェーブには何ら干渉していないと証明してくれたわけだ。自分で試すのが一番手っ取り早いのだが、私は被験体としてはいささか不都合があってね。君が来てくれたのはまさに天の廃材、巡り合わせ、偶然のような必然だ。研究員？そうだな。真理に迫ろうとする姿勢は似ているが、私は研究員というより探求者だ。私は興味がないことにはとんと無頓着だね。およそ学問には不向きな性質だ。知っているかい？古代ギリシア、ピタゴラス学派などは。名乗るほどのものじゃないさ。そうだな。ただのしがない探偵といったところか。既存の情報を仕入れ、分析し、現実と電脳空間で起こるあらゆる事象に目を向け、真実をつかみ取る。それが電脳探偵の探求さ。ではな少年、縁があればまた会おう。現実と電脳空間で起こるあらゆる事象に目を向け、
真実をつかみ取る。それが私の探求だ。